guys. Do you know where we are? Yes, so we are here at today at Barito. We came here to Barito to meet someone very special. How special is he? He's like the number one gay in Japan. But I thought you said he's a gay Japan was number one. In a different sense, okay? You will know him when you see him. Or at least some of our viewers will. I think everyone should know him if you're interested in Japan. A few moments later. Hi, I was wondering if I could get a couple of towels up here. Yeah, cool. Okay, thanks. Sir, I have your towels. Ah, thank you. Come on in. Sorry, I'm a bit sore on my shoulder. Can you come in and have a look at it, please? Okay. Thanks. Mitsu desu. Hi, Tokyo Toffs! So we are back again and we have a special guest with us today. The wonderful Hiruya-san! Hello! Nice to meet you! Gogo Boy to mainly AV Diner wo yatte imasu. Hiruya desu. Ima gyoukai no naka de number one te iemasu ka? まあ言えますね。言えるよ。だってもう僕撮影毎月多いし。どのぐらいですか？何本ですか？だいたい10から15の間の1ヶ月。そうですね。でも僕もそう思ったんですよ。日本人の芸の中に一人するなら、一人だけだったらヒロヤさんかなと思った。僕もそうだと思うんです。そう。知られてると思います。一番じゃないかもしれない。僕と同じレベルの人間もいる。S ティアっていう、SS みたいな感じ、レアキャラクターみたいな。ああ、それ今更なんですけど、すごく大ファンです。ありがとうございます。ヒロヤさんがのタイプの人はどういう感じの人ですか？僕ですか？タイプは、なんか極端じゃなければ何でもいいかな。やるだけだったら別に、性格は別にそんなに気にしないですけど。でも多分付き合うとしたらどういう？付き合うとしたら意外とダメ男が好きかな。ダメ男に惹かれちゃうタイプ。あ、じゃあ同じじゃん。なんか同じ。年上も全然好きです。前付き合ってたの年上ですし。よかったです。年上だと思います。両方とも年上ですよ。年上です。はい、多分。何歳？29歳でしょ。まあまあ30、今年30になりました。91年ですか。あ、じゃあタメです。タメなんだ。見えない。ありがとうございます。いや、でもヒロヤさんはさ、すごく成熟してますね。なんか男なエロさが出してるからさ、なんかちょっとレベルが違う。結構でもやっぱ言われる、その30に見えないねとか、もっと上に見えるとかっていうのは。あ、言われますよね。でもこの人も最初言ったんですよ。ヒロヤさん絶対に30じゃないとか。なんかそういう嘘つく人いるんじゃないですか、業界の中。なんか若く見て欲しがる人いるんじゃないですか。そういう AV に出てる人もみんな嘘ついてると思うんですよ。と思ったんですね。もうちょっと下に下げるというのか。僕はでも意外と SNS とかで年齢を公表してないんですよね。まあでも芸の世界では逆に年なんか食っていってもなんかダディとか。ダディチル。What the hell is even that? あ、ダディって悪い言葉じゃない。悪いと思わないんです。あ、ない。なんか別に老けに老けてるわけではない。結構メッセージで来るんですよ、ダディって。Twitter とかでダディって来るから、これはどうなんだろうと思って、やっぱり日本の感覚だと、ね、ダディってさ、そのパパ感じ。パパみたいな感じじゃないですか。ちょっとショックで。あ、でも今の会話で別に悪くない。なんか自立していっていて、なんか大人のセクシーな男性はダディとか言うんですよ。特にタッチだったらダディ全然問題ないと思います。逆にダディたまに呼ばれるんですよ。で、僕がもう一応猫なのでそれ好きじゃない。他の人は別にいいけど、僕はタイプですか？どういうこと、どういうこと、どういうこと。今は誰かと付き合ってますか？今いないですね。もう8年なのか。別に探してないというか、でもタイミングが合えば。でもやっぱりセクシー男優になれば、それちょっと難しくなると思うんで、まあ勝手にそう思ってるんですけど、いかがですか？なんかどうですか？意外と結構僕の知り合う人たちはポルノを撮ってるからってそういう偏見をなく声の話をすると、別に僕はそういうの気にしないみたいなことを言ってくれるんですけど、多分僕が多分恋愛する気ないのかな。
あ、そう、僕は恋愛する気ないんですよ。だから彼氏がいない。いやでも僕の考え方ね、もうナンバーワンだから、誰かに言ってもう彼氏になれよみたいな感じで言ったら多分、あ、はいみんな待ってると思いますよ。ぜひやってください。並んでると思います。それはないでしょう、うん、上京はいつからでしたか？上京したのは18の時に大学で行きました。もともと地元はどこですか？岩手。知ってますか？もう本当に人口も僕のインスタのフォロワー以下の8000人くらい。へ、うん、じゃあゲイライフがあんまり良くないんですよね、多分。まあ良くないっていうかない。意外と高校生の時にやってました。やれてたというか、初体験は中学校だったんですよ。でなんか部活の後とか。そうそうそう。あーもう本当になんかポルノのシチュエーションみたいですよね。もうまさにサッカー部だったんですよ。帰り際にちょっと暗いところ寄ってこうしゃぶり合って抜くとか。いいなー。ちょっとコートに残ってそのままコート裏の人が見えないところに行ってやるとか。え、じゃあその時あの子と付き合ってたんですか？付き合ってなかったんだよね。ただ体の関係っていうのか。そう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 。田舎なのでそのまま小学校から中学校同じメンバーで進むんですよ。でその中学校3年生までやってました。私が20歳の時に地元に帰って、うん、覚えてる、うん、ちょっとやらないって聞いたやらないって聞いたら、あ、もう俺ごめん男無理だからって。高校の時に別々になっちゃって、で彼は高校で彼女ができて、ノンケストレートの方に入っちゃいました。でも今は多分ヒロヤさんのビデオ見てるじゃないですか。見たいじゃないからその後にあの東京に来て役者の仕事とかされたんですか？普通の映画とかに出てるようなとか、うん、もう本当にエロなし の, あの役者をやってたんですけど、日本に V シネマって分かりますか？セックスはしないんだけど、おっぱいは見せるけど、ま、あ、下の方はでもピンクと違うんですか？ピンクとは違うんですよね。ピンクって普通に AV じゃない。あの本番がないけどエロい動画。そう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 。でしょ。そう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 。ただそれに僕出たんですよ。たまたま縁があって、そしたらそこで AV 女優さんとかが普通に出てるんですよ。あれ？これもしかして AV 女優でもいけるんだったら、僕も AV ポルノ出ても別に、うん、役者としてできるんじゃないかと思ったら、うん、でそれをやったらやっぱりこっちの方が楽しいっていうことが分かったんですね。そうなんですよ。初めての時はどういう感じだった？どういう感じの作品だったんですか？まさに覚えてますよ。発展図書館パート2ですね。図書館があります、はい、イケメンリーマンがいて、うん、僕はペンを落としちゃうんですね。で机の下に落ちたペンを拾いに行くと一緒に目の前に座ってるイケメンリーマンのもうスーツの足がある。もう足と股間があるから、はい、こう先輩。え、あれなんか見たことあるかもしれない。猫だったんですか？あ、猫でした。その時は。え、2015年くらいでしたか？あ、そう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 。でも見たことあります。あまり見てないですけど、ね、見たことあります。さすがね。そこからは今まで何本ぐらい出したんですか？もう分からないですね。もう数えなくなっちゃいました。毎月本当にその時からもう月5本、うん、顔出し5本とか。日本の AV ゲイポルノってゴーグルマンってあるじゃないですか。うん、うんうん、ありますね。海外のやつだとゴーグルマンっていうものがないじゃないですか。ないんですね。ないと思います。うん、なのでそのゴーグルマンってやつもやってるんで月10本とか15本とか。でもゴーグルつけても僕はヒロヤさん分かるんですよ。つけても全然意味ないと思う。そうそう、意味ないよ ね。なので最近はつけてないです。もうつけてない。撮影する時とプライベートのセックスはどういう違いがあるんですか？一番大きい違いだった。大きい違いですか？プライベートのセックスはあんまりしたくない。オナニーが大好き。オナニーしちゃう。まあ面倒なしですよね。そう、うん、なんか聞いたんですよ、他のインタビューで。あの、はい、綺麗好きっていう感じですね。あんまりさ、なんか例えば、うん、僕だったらね、別にエッチする前にシャワーしなくてもいいかなと思ってて、うん、絶対必要だと思うんですよ。いやでもエッチというもの自体はもう原始的なものじゃない、うん、だからそこまで綺麗にする必要あるのと思ったんですよ。あれ歯磨きしてからちゃんと何。あ、でもそれ大事です、うん、キスとかしたい、うん、いいんですよ。普通にクラブとかでなんかチュッチュッくらいだったらもうなんかベッドの上だともうなんかもうこうじゃないですか。もう口の中も、うん、だから嫌だ、ちゃんと歯磨きした。じゃあ一緒に寝るとしたら、うん、朝起きたらキスはダメですよね、絶対ですよね。チュくらい、もう本当にあ、こ
で終わり。でもディープキスはきついね。モザイクの話ちょっと聞きたいんですけど、うん、日本はなんかもともとなんでモザイクが必要ですか。もともとは知ってます？性器、まあ、男女のものが多分公然わいせつっていうものがあるじゃないですか日本では、うん、はい、それを公然わいせつ罪っていう罪になっちゃう。だから見て不快な人もいるわけみたいな、うん、だったらもうちゃんと人が不快にならないようにモザイクをかけて配信をしましょうとか見せましょうみたいな。僕すごく日本の AV 大好きなんですけど、うんうん、それなんか嫌いなところはそこです。も僕も嫌いですよ。ですよ、うん、だからそれを見て逆に見る意味がなくなるみたいな感じがするんですよ。でもなんか海外発信のもの配信のものだったら全然いらないんですよ。日本の配信のものはかける必要があるという感じですよね。日本に住んでる人、日本人が日本人が見れる状態でそれを無修正で配信しちゃうと捕まるので業界の中に例えば尊敬してる俳優さんいるんですか？もうそれはもうね、亡くなっちゃったけど、まさきこう。あ、まさきこうさんですね。はい、彼はもうレジェンドっていうか、はい、その作品を見てエロいと思うし、うん、撮影の多分立ち回りも上手だし、腰使いエロいし、見せ方上手だし、うん、精子もよく飛ぶし、うん、もうね、すごいと思う。なんかまさきこうの作品の中で一番好きなのは、うん、なんか牧場に行く。あれが新鮮的だった。斬新ですよね。大好きです、うん、そう、昔のビデオの方がお金かけれるんですよ。今のビデオってやっぱ予算っていうか売り上げが昔ほど見込みができないものが多いので、うん、やっぱりみんなネットで無料のもの見るっていうことですか、うん、DVD あまり買わないというか。そうですね、 DVD 買わないからネットでもう。そうですか。結構なんか2丁目とかそういう店とかに行くともう本当に DVD だらけじゃないですか。なんか日本人はまだ全然買える。じゃあ DVD 買ったことある？いや僕逆に買ったことある。昔はね買ったことあるんだけどね。でもなんか全然僕いつもなんかインターネット見てるんですけど、そういう動画見てるんですけど、うん、でも日本人はその DVD 買ってると思うんですね。その方がプライベートだし、トラッキング確かに DVD いっぱい置いてあるけど、うん、でも買う人がいるとか見たことないですよでも逆にそういう店が倒産するじゃない。でもだから DVD だけじゃないじゃん。そのパンツとかも置いてて、ね、いっぱい、まあ、他のものも置いてあるからさ、ね、うん、やっぱあの配信の方が今主流だと思うんですよね、うん、若い子は特にスマホあんまり使いこなせない年配の方とかだとまだ DVD 買う人が多いのかな。まだ出たことのないけど一緒に出たい。おのもうでも全部やったでしょ。いますか？いや、今はあ、いや海外あロスを、ね、海外拠点にしてる僕の好きな男優さんがいるんですけど、うん、あのね、あの読み方合ってるのかな、アラトインっていう役者がいるんですよ。そういうシチュエーションあるんですか？なんか海外のモデルと。あ、僕ピーターフィーバーとそこのピーターフィーバーの会社がやってる AV にも出てるので、もしかしたらコロナが収まって海外行き来できるようになったらあるのかもしれないですね、うん、ロスに行ったり台湾に行ったりとか。あ、そうですね、うん、台湾は結構ありそう。え、なんだっけ、なんかアースティン・ウォーフという人もいるんですよね。アースティン・ウォーフね、はいはいはい。あの、それこそダディだよね。ダディ、ダディ、確かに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 。出てるのももうだってその制服するようなもうね、すごいじゃん、もう有名なんだ。有名ですね。でもなんか知ってるか思わなかったって。この人だアジア人しか見ないかなと思ったんですけど。なんかね、え、なんで生セックスが好き、見るのが好き。あ、でそれあんまりないんじゃないですか、特に日本のビデオの中で。え、全部生ってやってるじゃん。全部じゃない、全部じゃない。肛門使ってるところ結構あると思うんですね。で海外はやっぱりなんか生でやってるところが多い、ビデオが多いので見ちゃうんですよ。だから結構見てる。海外の方がプレップが、はい、その、うん、簡単に手に入るけど、日本ってなかなか難しい、うん、飲んでますか？飲んでます、うん、でもそれも何、海外経由のなんかサイトを購入してみたいな感じだから結構手間なんですよね、うんうんうん、男優になると一番重要な素質は何ですか？例えばソロかな。ソロ、ソロであることかな。早く出すということですか？そう。あ、でも確かにね、それ結構 よく聞きます。カマンデメン、頼まれた時行くタイミングの時に行かないと
ダメですね。でもそうすると結局なんか2日間3日間とか貯めないといけないんじゃないですか、うん、あでも毎日オナニーしてるからさ、だから難しくないんですか。僕は全然もう好きなタイミング、プロですからね、すごい。だから普通にやってて、あちょっとこのちょっと気持ちよすぎてもう行っちゃいけない時に行っちゃいそうだなっていう時もありますし、うん、だからそれ我慢して我慢して最後にバッて出すっていう、もう、うん、でもこの世界ではなんかその割合っていうかどのぐらいですか、うん、みんなほとんど猫ですか。あこの日本のゲイ、そう日本のゲイだし、なんかその AV の世界でもゴーゴーボーイとかこの間ね、まあ、いろんな検証してみたんですけど、でもなんか聞きたい答えは多分僕たち期待している答えと違うから、違うと思う、もう一回検証してみたいなと思って。日本ではタチの方が多いんですか猫の方が多いんですか。猫の方が多いですね。そうでしょ、そうでしょ、そうでしょ、そうでしょ。やっぱキャスティング僕もするんですけど、タチ2人の1受けで撮影したいけど、なんか受けが多すぎて撮影を成り立たないみたいな。もう僕はもうタチでやりたいから。じゃあしょうがない、タチいるわみたいな。あー来ないんですよ。タチはちょっと厳しいからごめんなさいって連絡が来ちゃう。だから結構ね、今のゲイビデオ業界だと猫の方が多いかな。 So what do you guys think? Do you guys enjoy our little chat with Hiroya? Please make sure to follow him on all the socials and let us know what you think in the comments below. Thank you for coming. Thank you so much. Thank you so much. And we will see you next week. Bye bye.